はい、どうも、小次郎ゲームズことケイジです。今日もファイナルファンタジー7、ファーストソルジャーやっていきます。メンテナンスありました。まあ、ちょっとしたアップデートって言った感じですかね。で、今回あったメンテナンス、どんな内容かっていうのを少しね、お話ししていきたいと思います。でそれからメンテナンス開けた後、少しだけ、どのように変わったのかっていうのをプレイしてみたので、そちらの方の感想も少し交えてお話ししたいと思います。何かね変わったものを見つけたところをね今日はお話ししたいと思います。なので、全てのね検証はまた後日やりたいと思いますが、今回はですね、まあ、少しだけプレイしてみて、あ、ここ変わったなっていうのがあったので、それをねちょっとお話ししていきたいと思います。まずねバランス調整ということなんですが、大きくね変えてきたなっていうのがチョコボ関連ですね。皆さんねチョコボの驚異的な攻撃力もね、体験されてると思うんですが、移動に使ったりもねもちろんするんですが、このチョコボがですねやはり強すぎるっていう声があったんでしょうかね。チョコボの攻撃力を育成すればですね、ワンパンで落とせるんですよね。ワンパンでキルできるんですよね、まあ、その辺の、まあ、下方修正ですね。チョコボの基礎パラメータ、いわゆる攻撃力と HP を減少するっていうようなバランス調整ですね。なのでチョコボのね、蹴り一発で落とせないような仕様になっているのかもしれないですね。チョコボのその攻撃力が、まあ、下方修正されたということですね。あとそれとですね、スタミナを必要とする各行動のスタミナ消費量増加ということですね。例えば走ったり飛んだりするときに、まあ、スタミナっていうのを使うんですが、まあ、そのスタミナの、まあ、減少率を上げたということですね、まあ、早くスタミナが減るようになったということですね。ずっとチョコボを乗り回すことが、まあ、ちょっと難しくなってくるのかなっていうのが今のところの見解です。あとジャンプ後の羽ばたき時の飛行音を UI 表示として追加ですね。どこからチョコボがやってくるのか一瞬わからない時がある、それを UI 表示で足跡表示みたいな感じで、まあ、ジャンプしている時、近づいてきた時でもわかるような表示として追加っていうことですね。それからですね、次はですね武器関連ですね。武器関連のバランス調整のお話をしていきます。まずはですね、あの狙撃銃ですね、スナイパーライフルについて2つの武器に対して下方修正されております。1つはエグザキューターですね。これはですね、狙撃銃の中でも上位に、与える狙撃銃エグザキューターなんですけれども、こちらの基礎ダメージの減少ですね、そのまあ一発のダメージが減少ですね、下方修正になります。かなり驚異的なね武器なので、まあ重宝はしてたと思うんですよ。結構このエグザキューターを使っている方って結構多いと思うんですが、このダメージが減るってことは生存率が上がるっていう部分ではありがたいんですが、スナイパーライフルで少しでもダメージを稼ぎたいっていう時は少しちょっとね残念な結果になっていくのかなと思うんですが、まあ、生存率のことを考えるとまあこっちの方がいいのかなと思いますが、数ある武器の中でこういったね、突出した攻撃力のね攻撃力を持った武器があるっていうのもそれはそれでまあ良かったと思うんですが、まあ、この辺もいろいろとね検証された上での、ダメージの減少の、まあ、バランス調整だと思いますので、これはまあねしょうがないです、受け入れましょう。あとそれとですね、ヘッドショットダメージの低下ですね。ヘッドショットを狙うことによってですねダメージが上がりますよね。一発キルも可能だったわけですよね、まあ、それもまあバランス調整ということで下方修正になります。あともう一つ狙撃銃で五式狙撃銃があります。こちらの方もさっきのエグザキューターと一緒ですね。基礎ダメージの減少、ヘッドショットダメージの低下ですね。ここはさっきのエグザキューターと同じ、下方修正になっております。あとこの五式狙撃銃に関しては発射レートの上昇になります。どうしてもこのスナイパーライフルエグザキューターと五式狙撃銃2つを比べるとエグザキューターの方が使いやすかったので、五式狙撃銃の出番が少ないんだろうなっていうのは思ってたので、これでこの五式狙撃銃の出番も多くなってくると思います。こちらの方もまた機会があれば検証したいと思います。まあ、あとねいくつかのバランス調整もまだ他にもありますし、実際やってみてあここなんか直ってるなっていうのがねあると思います。今回はこのメンテナンスで施されたバランス調整と、まあ、不具合修正について、まあ、ちょっとね簡単にお話だけさせていただきました。ここまでお話聞いていただきありがとうございました。で今回このメンテナンス後にですね、まあ、やってみてを、一つ気づいたことがあるんですよね。でそれはですねこの今やっているホリデーイベントですね、でツリーに装飾を、ね、配達して飾り付けをするっていう、まあ、ミッションありますよね、まあ、ミッション完了っていう風に、まあ、テキストが出るんですが、その時に後ろにねレベル2って書いてあるんですよ。これは今までになかったんですよ。
このレベル2とかレベル1とかいう表記はなかったんですよね。なので今回のこのメンテナンスでおそらく変わってると思うんです。このメンテナンス明けにやってみてレベル2っていう風に書いてあるのを気づいたので、これはちょっと何か変わってるなっていうのはあるので、もし皆さんねこれに気づいた方、次飾り付け行くときちょっと見てみてはいかがでしょうか。はい、ということで今回はですねメンテナンスでどんな、バランス調整と不具合修正があって、その後にプレイしてみた私の感想と、まあ、こんなことが、変わったんじゃないのかなっていうのをちょっとお伝えしておきます。はい、ということで今回はこんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画で、バイバイ。コージローゲームズでした。